かなちゃん合流です。キャンプ場で着きました。火起こしです。親切なおじさんありがとうございます。白ワインです。うまい。キノコ焼いただけなのにうまい。私の大好きなキムチラーメンです。大好きなキムチラーメンです。イエーイ。キムチ味。じゃじゃん。でで。お、いい感じですね。まあでもちょっと大丈夫。かなちゃんクッキングでーす。します。なんかもうちょっと入れる。パスタ作ります。はい、パスタでーす。